の家、ゆいさん、ゆいさんの家。こんにちは。助産院さんなんですか、ここ。あ、はい、助産院とゆいの家っていうオープンスペース。お母さんと子供さんが一緒に食べられるランチを火曜日と金曜日にやってたり。そうなんですね。助産師原田明子さんが院長を務めるゆい助産院、自宅出産のお手伝いをしています。助産院と連携した預かり保育のゆいの家も営み、お母さんの産前産後のケアや育児相談に取り組んでいます。え、モーハウスブラって何なんですか？あ、それは授乳用のブラジャーになってて、はいはい、やっぱりあの妊娠されるとお乳とかが張ってくるから。張りますって言います。張りますよねって言いかけた。私まだ妊娠したことなかった妊娠した友達に聞きましたけど、締め付けない方がいいので。それでこういうそういう時用のそうですそうですブラジャーがあるんだ、はい、知らない。お子ができたことないから知らないけれども、これだ。ちょ、買って帰っとこうかな。え、気が早いってか、気が早いってか、相手もいねえのにっつって気が早いってか。